ありがとうございます。こんにちは、ショーイ、どうも、キヌガスカナトです。よいしょ。今日はですね、皆様に、ご報告があります。まあ、タイトルね、サムネにもある通り、ブレイキングダウン8に、応募しました。で、ね、もちろんね、応募の段階なんで、書類に通るかどうか、まあ、別なんですけども、やっぱりね、まあ、僕のことを見てくださってる視聴者さんの皆様はですね、僕がもう成り上がったりとか、まあ、有名になって、自分の夢を叶えていくために、まあ、必死に努力してるっていうのをね、すごいご理解いただいてると思うんですけども、まあ、今回ブレイキングダウン応募ということで、どうですかね、ブレイキングダウンって、ご存知ですかね、皆さん、朝倉未来さんが主催してるその格闘イベント、なのかな、まあ、その戦ってっていうような感じなんですけど、まあ、正直おっかない大会やなと思ってるし、まあ、怪我するリスク、その俳優やってたり薬剤師やってて顔に傷つけてどないすんねんっていうすごい批判的な意見もあるかなと思うんですけども、まあ正直そんな顔怪我するぐらいだったら長い目で見ればそれはそれで構わないのかなと僕は思って応募しました。正直まあ結構ね貧弱やし弱そうってねすごい思われると思うんですよ。でも実際別に強くないですし、まあ、自信はないんですけど、まあ、出ることに意味があると思うし、出るからにはね、普段こういう感じですけど、まあオーディションの場ではね、オラーみたいな感じでね、ちょっと強い感じでね、ちょっと悪ぶって、やっていくかもしれないし、まあこのままいくかもしれない。まあこのままの方がいいのかな。まあ変に予想を追わずに、自分のね、叶えたい目標とかをちゃんと明確に表して、爪痕を残していきたいなと思っております。なのでね、せっかく出るんやったら、もし出れるんやったら、面白いね、戦いして、見ていただいている方を、まあ、おぉ、すごかったなって、ちょっと心に残るようなものにしたいなと思ってるんで、皆さんも応援よろしくお願いします。受かればね、今後もね、こういう動画、ブレイキングダウンに関する動画出していくんですけども、まあ、落ちてしまったら、落ちましたっていう報告はね、一時出さないんで、期待せず、お待ちください。では、今日のね、動画はね、以上です。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。